それでは一言お祈りをさせていただきます。あなたを慕い求める人が皆あなたに会って楽しみ喜びますように。あなたの救いを愛する人たちが主をあがめようといつも言いますように。天の父よ、あなたは私たちをあなたの恵みとご愛で取り囲み、私たちがいつも喜び絶えず祈り、すべてのことに感謝することを願ってくださいます。あなたとの強い結びつきの中で生きるときに、日々のさまざまな厳しさを突き抜けて、あなたの恵みの世界の中に生かしてくださいますことを感謝いたします。どうか今日も主イエスキリストの十字架のあがないによって、このことを一人一人が自分のこととして実感できますように導いてください。主イエスキリストの御名によってお祈りいたします。アーメン。ずいぶん昔になりますけれども、アメリカにおりましたときに、冬休みを利用してアイダホ州から南のアリゾナ州にまで、その小さな、町の教会の修復工事のボランティアに参加したことをお話ししたことがございます。その時車で片道、3日もかかるような、そんな遠いところへ約20人の学生たちと共に、旅して行ったわけですが、まあ途中ある教会で宿を取らせていただく手はずになっておりました。ところがそこに、行き着くまでに時間が大幅に遅れまして、なんと夜中の3時過ぎにやっとその教会に着いたのであります。牧師館に着くと玄関に明かりがついておりました。そして申し訳ないなと思いながら玄関のベルを押すと、中から年配の牧師さんがすぐに出てきて私たちを中に入れてくれました。全員が中に入った時に、その居間ですぐにひざまずいて、それまでの旅が守られたことを神様に感謝をしてくださったのであります。そして早速私たちをそれぞれの部屋に案内してくださって、疲れた体をベッドの上に休ませることができました。朝起きてみると、その牧師夫妻が私たち20人分の朝食をすでに用意してくれておりました。短い時間ではありましたけれども、ベッドで足を伸ばして休むことができ、また朝食をいただいて元気になった私たちは、残りの旅路へと旅立っていったわけであります。夜中の3時過ぎであろうと、すぐに快く迎えてくれたそのおもてなしを忘れることができないのであります。イエス様は弟子たちに、いろいろな機会にご自分が再びこの世に帰ってこられるという話をなさいました。それがいつのことなのか、どのようにしてなのか分かりませんけれども、聖書の中ではこのことがしばしば出てまいります。神学的な言葉では、最初にイエス・キリストが約2000年前にこの世に来られたことよ、時のことを初臨、初めての臨在の臨、初臨と呼んでおります。そしていつか再び来られる時のことを再臨、再び臨在という再臨と呼ぶようになりました。
私たちは今イエス・キリストの初臨と再臨の間に生きているということになります。そして新約聖書は主よ来てくださいという初代のクリスチャンの祈りと、しかり私はすぐに来るというキリストの約束で締めくくられております。新約聖書の最後のページをご覧になるとそこに書かれております。イエス・キリストが再びこの世界に来られるとき、この世界に神の国が実現すると約束されております。その神の国ではもはや死もなく、悲しみ、叫び、苦しみもない、そのような神の国が実現するという信じられないような約束であります。そのキリストが再び来られる時まで、私たちはどのような心構えで生きていけばよいのか、今という時をどのように生きればよいのかといったことを述べてくれているのが今日の聖書の箇所であります。最初に12章の35節でイエス・キリストは次のように教えられました。12章35節、腰に帯を締め明かりを灯していなさい。このことの意味をいくつかの例えで説明してくださいました。その例えとは、ある主人が婚礼に出席していて、夜遅くなって人々がすっかり寝静まってしまった時に帰ってきてもすぐに戸を開けられるように家のしもべは心の準備をしておきなさいという例えであります。当時の結婚式は、結婚式の披露宴は何日も続いてそうでありますから、これに参加した家の主人はいつ帰ってくるか全くわからない。帰ってくるときは真夜中になるのか、あるいは明け方になるのかもわからない。しかしご主人が家の戸をノックするとすぐに戸を開けてあげられるように、常に明かりを灯して準備しておきなさいという例えであります。もしそのようなしもべであることがご主人に分かったら、その主人は大変喜ぶだけでなく、主人の方がそのしもべに感謝してその労をねぎらい、食事の用意をしてくれるでしょうというのであります。イエス・キリストが再びこの世界に帰って来られるのがいつかということは誰にも分かりません。全く予期しない時に帰ってくるであろうとキリストは語られました。けれども、いつ帰ってきてもよいように準備していなさい。その時にびっくりしてどうしようどうしようとならないために、いつ帰って来られてもよいように心の備えをしておきなさいと教えられております。40節を見ると、人の子、つまりキリストは思いがけない時に来るのですからと語られました。イエス・キリストが再び来られる時に、主よ感謝します、やっと帰ってきてくださったのですねと喜んで迎えられるように心の備えをしておきなさいと言われるわけです。それではイエス・キリストがいつ帰って来られてもよいように心を備えておくとは一体どういうことを意味しているのでしょうか。それが42節と43節でイエス様が次のような管理人の例えを用いて説明してくださっています。42節から見ると、では主人からその家のしもべたちを任されて
食事時には彼らに食べ物を与える忠実な思慮深い管理人とは一体誰でしょう。主人が帰ってきた時にそのようにしていられるのいるのを見られるしもべは幸いですと語りました。この例えでは主人から任された仕事を来る日も来る日も忠実に行っている管理人のことが語られています。この場合はご主人がおそらく長い旅に出られたのでありましょう。帰ってくるまで家の管理一切を任されて使用人たちのことや諸々のことを任されたこの管理人はきちんきちんとその家の仕事をこなし、使用人はじめご主人の家族のために、また家畜に至るまで食事時には食べ物を備え、全員の健康を考え、またいろいろ揉め事も起こるでしょうから、そんな時にもきちんとそれらを収め、その家の仕事が滞ることなく目を光らせている。ご主人がいないからといって手抜きをしたり、自分に任されているからといって好き勝手なことをするようなことはなく、任されていることを最善の知恵を絞ってできるだけ心を込めてその責任を果たす、そんなしもべでありなさいとキリストが勧めてくださっています。ここにイエス・キリストの再臨の時まで私たちがどのように生きていけばよいかというヒントが与えられております。いつイエス・キリストが帰ってこられてもよいように、それぞれに神様から与えられている家庭、課題やまた務めや使命を心を込めて最善を尽くし、その責任を果たすように生きるということ、それがキリストから求められていることであります。イエス・キリストの再臨の備えをするとは、神様から与えられているそれぞれのその時その時の務めを心を込めて忠実にその責任を果たして生きるということであります。この例えの中にあるように、食事の時間には家の者全員に食べ物をきちんと用意するということは容易なことではありません。毎日毎日のことでありますから、しかも一日に何回ものことであります。材料を手に入れ、それを調理し、食べた後に片付けをする、終わったらすぐまた次の食事のことを考える、それを来る日も来る日もしていくということは並大抵のことではありません。しかしこれは例えでありますから、イエス様は食事のことだけを語っておられるのではありません。一人一人がその状況その状況で神様から与えられている責任なり務めなり使命なりがありますから、その与えられている課題に心を込めて忍耐強く取り組んでいくということがキリストの再臨への備えだと言われています。岡山にありますノートルダム精神女学院の理事長をされていたカトリックのシスターである渡辺和子先生が何年か前に置かれた場所で咲きなさいという書物の題の本を出されまして、ベストセラーになりました。読まれた方もいらっしゃるかと思います。渡辺和子先生は36歳という若さでその大学の学長に任命されて、全く新しい環境の中で慣れないことばかりで自信を失い、もうシスターを辞めて普通の人になろうかと考えたこともあったそうです。そんな時に一人の宣教師が短い
英語の詩を手渡してくれたそうです。その時の詩の冒頭の言葉が、置かれたところで咲きなさいという言葉であったそうです。渡辺和子先生はその言葉を見て、置かれたところに不平不満を持ち、他人の出方で幸せになったり不幸せになったりしては、自分は環境の奴隷でしかない、人間として生まれたからにはどんなところに置かれてもそこで環境の主人となり自分の花を咲かせようと、その時決心したのだそうです。実はこの置かれたところで咲きなさいという英語の詩は、 Bloom where God has planted you という言葉になっています。神様があなたを植えられた場所で花を咲かせなさいという意味であります。日本語には神様という言葉が出ていませんが、神様を信じている人にはわかるのではないでしょうか。神様のご摂理の中で導かれて、今現在この環境にこの状況に置かれているという事実、それは不本意であるかもしれない、こんなつもりではなかったと思うかもしれない、理不尽な仕打ちだと思っているかもしれない、裏切られたという思いがあるかもしれない、そんな場所に置かれて、しかし他にどうすることもできないという場合、それを神様から与えられたところとして受け止めて、その状況の中で自分のできることを心を込めてやっていこうと心に決めて、そこで花を咲かせていくなら、神様は全てを見ておられて、御心ならば最も良い時に最も良い形で別な場所へあなたを移されることもあるでしょう。しかしそれまでは置かれたところでできる限りできるだけの花を咲かせるように努めよう、それがイエス・キリストの再臨を待ち望む者の姿であろうと思います。渡辺和子先生の言葉を引用してみます。こんな風に書いています。結婚しても就職しても子育てをしても、こんなはずじゃなかったと思うことが次から次に出てきます。そんな時にもその状況の中で咲く努力をしてほしいのです。どうしても咲けない時もあります。雨風が強い時、日照り続きで咲けない時、そんな時には無理に咲かなくてもいい。その代わり根を下へ下へ下ろして根を張るのです。次に咲く花がより大きく美しいものとなるために、こんなふうにおっしゃっています。神様の導きの中で置かれたところ、そのところそのところで今現在与えられている使命、課題、仕事、務め、責任を大切に受け止めて、心を込めてそれを行っていく、来る日も来る日も同じような繰り返しかもしれないけれど、その都度心を込めて一日一日聖霊の新しい力をいただいて、新しい心でそれに当たっていく、褒められても褒められなくても、認められても認められなくても、感謝されてもされなくても、自分のできる最善の形を心を込めて行っていく、そのことをイエス・キリストは私たちに願っておられるのではないでしょうか。年を重ねて体の自由も効かなくなって
ベッドに寝たきりという状態になるかもしれません。人のお世話になるばかりで申し訳ないという気持ちが出るかもしれませんけれども、そんな時でもありがとうという言葉と笑顔で答えていけるようになりたいものであります。17世紀のフランスに生きた一人の名もない男性が、後に世界中に大きな影響を与えることとなりました。その人の名前は英語でブラザー・ローレンスと言います。本名はニコラ・エルマンと言います。彼は1614年にフランスの東部ロレーヌ州に生まれ、貧しさのために軍隊に入隊し、いわゆる30年戦争で戦いました。そこで負傷し、その後パリにあるカルメル会というカトリックの修道会に入りました。彼には十分な教育がなかったので、カルメル会に修道士として入りました。司祭ではなく一人の信徒として入ったということになります。そこで彼はほとんど生涯のすべてを台所の炊事係として過ごすのであります。後に靴の修理係をした時期もございます。修道会での地位は低いものでありましたが、彼の人格が多くの人を引きつけたのであります。彼には心の中に深い平安があって、彼から霊的な導きを求めて訪問者がやってくるようになったのであります。彼がその人たちと話した言葉とか彼の手紙とかが彼の死後まとめて出版されることとなりました。それがブラザー・ローレンスの敬虔な生涯、普段の生活の中におられる神という題の書物で、今もなお世界中で読まれております。イギリスの宗教改革者ジョン・ウェスレーもこの書物を推奨しています。ブラザー・ローレンスが初めて神様の臨在を間近に覚えたのは、軍隊に入隊していた時のことです。ある冬のこと、彼は一本の立ち木を見ました。葉っぱがすべて落ちてなくなり、みすぼらしくそこに立っていました。しかし彼は気づいたのであります。そのような木も春には再び緑の葉をつけ、夏には緑が生い茂るであろう。その木を見つめながら、神様の恵みの豊かさと神様の変わることのないご摂理に圧倒されたのであります。実は彼はその時その木と同じように自分を死んだもののように感じていたのであります。しかし彼にも命を神様が備えて待っておられるんだということ、季節の移り変わりとともに彼にも豊かな命が与えられるのだと思ったその瞬間に、その葉っぱが落ちてしまった一本の木が神様の存在を彼の魂に照らしてくれたのであります。そしてその時から彼は神を愛する生涯を送ることとなったのであります。先ほど申しましたように、カルメル会の修道会に入った時、彼は台所のに配属になりました。日々の料理や片付けのルーティーンの中で、彼は自分なりの仕事の仕方と心の持ち方を身につけていったのでした。ブラザー・ローレンスはどんな平凡な仕事であっても神様の愛を知る機会となったのであります。
仕事がどんな仕事かということよりも、それにあたる心が大切だと感じたのであります。こんなことを言っています。偉大なことをする必要はありません。神様のために小さなことを私たちはすることができます。焼いているケーキをひっくり返すときも、神様を愛する気持ちで行うことができます。特に用事がなければ、私に仕事を与えてくださった神様を賛美礼拝します。すると私はとても幸せ者となります。地面から一本の麦わらを拾うことも、神様を愛する愛で行うことができます。こんなふうに言っています。どんなことでも神様に対する心を持ってすれば、そこに大きな意味が生まれると感じたのであります。そしてこんなことを言っています。私は次第に、この世には神様と私以外は誰もいないかのごとくに生き始めるようになりました。彼は食事を作るときも、使いに出るときも、鍋釜を洗うときも、いつも神様と共にしていたのであります。さらにこんなことも言っています。仕事をしているときも、祈っているときも、私には変わりはありません。台所で数人の人が忙しくワイワイ言いながら仕事をしているときでも、私の心は神様の御前にひざまずいているかのような、そのような静けさがありますと言っています。このような霊的な高みに成長するまでに、彼は何年も神様に自分を明け渡す訓練をしていたようです。できるだけ頻繁に、私は神様を礼拝する者として、神様の聖なる臨在に心を向け、神様から思いが遠ざかるとき、再び神様の臨在に思いを取り戻すようにしてまいりました。この訓練はしばしば痛みの伴うものでしたが、これを固くなに行ってまいりましたと言っています。そしていつしか彼の魂は心のふるさとにたどり着き、安息の場所に行き着いたのであります。ブラザー・ローレンスは常にこう言っていたようです。一日を通して主の御臨在と共に過ごすためには、いつも主と話をすることが必要であると言っておりました。いつも主に親しく話しかけることの重要性を語ってやまなかったそうです。ある時、一人の人が彼のところに悩みの相談に来ました。その時彼はこんなふうにその人に語ったということです。私はあなたがその悩みや苦しみから救い出されるようにとは願いませんが、ただ神が良いと思われるまでの間、忍耐を与え強めてくださいますように、切に神に祈らせていただきます。十字架にしっかりと結びつけてくださる主によって、あなたが慰められるように願います。神が最も良いとされるときに、あなたをそのところから解放してくださるのです。主のために苦しむ者は幸いです。主が許されるすべての苦しみに耐える力を求めて、あなたにとって十分だと思われる主の時まで祈り求めてくださいと言ったそうです。こんなふうに多くの人にとって霊的な感化を与えたブラザー・ローレンスが召されたのが1691年、彼が77歳の時でした。彼が召される時に語った最後の言葉が次のようなものでした。臨終の聖餐式を彼が受けた時、あるクリスチャンの兄弟が、今何をしていますか
心にあるものは何ですかと尋ねたのです。すると彼が答えました。私は今永遠に成し続けることをしています。神を褒め賛美し礼拝し心を尽くして神を愛しています。他の何者にも心を煩わさないで神を礼拝し神を愛すること、これが私たちのなすべき仕事のすべてですよ兄弟たち、と言ったそうです。そしてその少し後、いつもと変わらぬ平安と静けさに満たされて召されていったということです。主イエスキリストが再び来られるまでの私たちの生き方をブラザー・ローレンスは示してくれたように思います。私自身はこのような冷静から程遠いものですけれども、しかしこのような心と信仰の成長を目指していきたいと願っています。神様によって置かれたところで神様の素晴らしさを表すために、できるだけ一日のうちに何度もイエス様に話しかける訓練を重ねていこうではありませんか。一言お祈りをいたします。天の父よ、主イエスキリストが再びこの世に来られても、私たちの日常があなたに心を寄せ、あなたから与えられた務めを感謝しながら心を込めて果たしていくような歩みをすることができますように。そしてそれぞれがあなたの摂理の中で導かれた状況と環境の中で、あなたに親しく話しかけ、あなたの御臨在の中で生きるという、そのような生き方をしっかりと身につけることができますように助けてください。主イエスキリストの御名によってお祈りいたします。アーメン。